こんにちは、いいものレーダーチャンネルのカズサンドです。今日はですね、初めてになるんですけど、エヴァンゲリオンをね、ちょっとやっていきたいと思いますが、こちら、はい、新エヴァンゲリオンの劇場版ですね。これ4つ目なのかな。うん、でこの最後のはね、よくわかんないんですけども2かなと思ったらね、なんかちょっと見てみたらですね、楽譜の一番最後に終止符っていうのかな、うん、そのような意味があるようなとかね、違うようなってまだわかんないみたいなんですけども、はい、のですね、このウェハウスが売ってましたので、こちらをね、開封してみたいと思います。はい、でエヴァンゲリオンなんですけど、もう見たことなかったんで、これを機会にですね、あのアマゾンプライムで、ジョ・ハ・キューとね、3つあったので、それね、全部見てみました。アニメ版をね、見た方がいいってね、ちょっとね、まだ見てないんですけども、映画ね、3つ見たんですけどね、面白かったですね。うん、非常に面白かったなと思います。うん、でもあとね、難しいなっていう、でもその考えるところは、これはこういうことかなみたいな感じでね、考えるのがね、またね、面白いなっていうね、いう感じがしました。うん、で、次のね、この新エヴァンゲリオンをね、見れば、こうね、その3番目のね、Q とかね、こうなんかね、つながるのかなとかね、うん、いうところでちょっとね、映画の方も見たいなというふうに思っております。うん、で、まあ、こちらね、ウェハウスなんですけど、中に、カードがね、入っておりまして、でこれをね、裏側を見るとですね、結構いろんな種類あるんですね。37種類ずらーっと入ってるみたいです。うん、で、キャラクターカードが10種類、エヴァカードが4種類、うん、エヴァンゲリオンですね。そんでシンクロカードが10種類、シンクロカードがですね、多分、乗るね、パイロットとエヴァがね、こう一緒になってる、シンクロしてる状態の、ね、カードだと思います。それからダイアログカード、うん、あ、これがですね、ダイアログカードなんで、ジョとハとキューですね、のカードがあると。うん、そしてキネマカード、あ、昔のことかな、キネマ、うん、昔ね、シネマね、ちょっと言葉がシネマな、ね、なんか言葉ね、ちょっと悪いので、キネマってね、いう形にしたみたいなね、話がなんかどっか聞いたことありますけど、キネマカード、うん、なんで今回ね、新エヴァンゲリオンの、その映画バージョンのカードが入ってると。うん、これが3種類、そして SP スペシャルカードですね、スペシャルカードが多いですね、7種類ということで、スペシャルカード気になりますねスペシャルね、なると、うん、しかもここね、最後スペシャルのところね、僕なんかちょっとゴールドっぽい感じがするんでね、うん、なんかね、いいなと思います。で、こちら出てくる絵はですね、限定書き下ろし、最近多いですね、限定書き下ろしね、書き下ろしっていうのイラストで、メタリックプラカード入りってね、メタリックなんでちょっと嬉しいですね、キラキラしたような感じ。はい、で、開けるのね、8パック開けたいと思います。もっと買おうかなと思ったんですけど、ちょっと食べきれないなと思ってね、家族でね、まあ8だったらね、なんとか食べられるんで、食べられる量だけ買ってきました。はい、ではね、何が出るかね、何が出てもいいような感じしますけど、はい、では行きましょうかね。ではまず1パック目からいきたいと思います。はい、座ったけれども、はい、あ、横にですね、ちょっとね、こうお皿置いてあるんで、中のこうウェアハウスはね、よいしょ、ウェアハウス、ね、ちょっと一口、うん、美味しいです。はい、ではカードですね、はい、こちら、あ、碇シンジ、
うん、これはあ、なんか書いてある。こっちでなんとかする美里さんってね、書いてありますね。で、これが S の21ってなってるんで、 S はあ、シンクロカーブですね。シンクロカーブ21、エヴァ初号機と碇シンジと、で裏側もこんな感じになってますね。AT フィールド全開、かっこいいですね。衛星軌道から落下することで、エルフ本部を破壊しようとする第8の使徒に対し、ミサトはエヴァンゲリオンで直接受け止めるという、作戦を考案。シンジは初号機の AT フィールドで、使徒の落下を阻止すると。説明が決まるんですね。はい、という感じで、カードね、かっこいいですね。いいね。いきなり碇シンジが出てくると思って、嬉しいですね。はい、では2つ目、ここからどんどんいきたいと思います。はい、2つ目。はい、もう何が出てもいいんですけどね。よいしょ。ただね、かぶるのはね、37種類あるんでね、まあ、かぶるのはあまりないと思いますが、かぶるのはやめてほしい。よいしょ。では、2枚目。よいしょ。お、次も S での21なんで、シンクロカードかね、出ました。はい、四季並みアスカラングレーなんか前、名前あれ合ってましたっけ、ちょっとね、名前がちょっとね、映画見たばっかなんでね、わかんないんですけども、ソウリュウアスカラングレー、あ、もちゃうのかね、あんまり変わったのかな。はい、あ、結構ね、いっぱい喋る子でしたね、これね。ダメ、私じゃ間に合わない、ね、結構イケイケな感じの子でね。あ、分かってるっちゅうのってね、だっちゅうのみたいな感じ。じゃあ、はい、では次いきます。いいですね。シンクロカードいいですね。はい、じゃあ3つ目開けまーす。3つ目、ちょっと待ってね、これゴミとね、ちょっと分けとかぐちゃぐちゃになっちゃうね。はい、よいしょ、よいしょ。おっとかぶってないけど、アスカちゃん、はい、アスカちゃん2枚目。これは C だからキャラクターカードですね。キャラクターカードのアスカさんが出てきましたね。はい、9の時のかな、これね、あの目にガン、ね、眼帯してる感じですね。はい、なんとかしなさいよバカシンジって書いてありますね。はい、いいっすね、いいっすね。はい、じゃあ次行きましょう。これ絵がね、なかなかいいから嬉しいっすね。よいしょ。では4つ目。おい、あれ、いたかな。はい、こちら鈴原さくらって書いてますけど、9で出てくるやつかな。はい、なんか医療関係かなんか出てきたかな。お兄ちゃんがお世話になりました、妹のさくらです。はい、あ、これ友達の妹だね。いましたね。はい、そうだよね。ね、ちょっと記憶にあんまり残ってないですけどね。はい、おりましたね。
うん、初めなんか喧嘩してたかな、そのお兄さんのことは。最初の方なんか殴られてたような感じが、記憶がね、ありますけど。はい、では次行きましょう。よいしょ、綾波でね、またね、出てほしいですね。よいしょ、お来ました、綾波レイ来ました。いやいや、よかった。イカリくんどこ、あ、このシーンあったね。イカリくんどこ、はい、あー、これ Q ですね。もう綾波レイかどうかわからないね、クローンなのかどうかっていう感じの時ですかね。うん、あ、マーク9に乗る綾波レイ、あ、歌唱ってなってますね。うん、綾波レイね、まあ一応ね、形は同じなので、うん、なるほどね。うんうんうん、いや、これもいいですね、裏側。はい、こんな感じですね。これは、これは私、はい、綾波レイシンクロカード来ました。はい、では残り3パック、残り3パック、よいしょ、よいしょ、では行きましょう。よいしょ、ちょっとスペシャルカード見たいですけどね。お、続きました、綾波レイね、発祥です。はい、キャラクターカードの方ですね。はい、こちら、うん、いいですね、いいですね。ゼロに、はい、私は何、裏側、うん、さあ、ね、お母さんね、指示ね、では次行きたいと思います。さあ、残り2パックになりましたけども、まだね、スペシャルカードはまだ出てないですね、うん、はい、お、来ました、スペシャルカード来ました。あ、違うね、はい、なんかこの辺がキラキラゴールドに輝いております。スペシャルカード、アスカちゃん、アスカちゃん3枚目だね、来ましたね、キャラクターカードとシンクロカードと、そして、こちらの、スペシャルカードね、揃いました、アスカさん。で、裏側はね、ほら、さっきと違う、エヴァンゲリオン、かっこいいね、裏側ね、うん、はい、こんな感じになっておりました。ではラストいきたいと思います。いや、このカードいいね、もっと買ってくれよかったけどね。いや、ちょっとね、でもお菓子入ってるからね、食べきれないよね、これね。さあ、かぶらないでほしいですが、かぶりました。はい、最後かぶっちゃった。綾波レイでした。キャラクターカードね。はい。いや、まあね、これかぶってもいいかな。はい、ということで、スペシャルカードが出なかった、エヴァカードも出なかったかな、それからね、キネマカードもちょっと出なかったのでね、ちょっとキネマカードで言えばね、次のね、新エヴァンゲリオンのね、ちょっとイメージがわかるかなと思ったんですけども、ちょっと残念ながらそこは出なかったんですけども、まあ、一応ね、スペシャルカードも出たし、アスカさんに関してはね、3種類。はい、こんな感じで揃いましたので、うん、いいですね。はい、はい、まあ一応ね、抑えるとこは抑えたかなって感じはします。うん、まあ個人的にはですね、玄道さんの方がね、出てほしかったなって。玄道さんのね、おやじっぷりがね、なんかね、うん、なんか鬱っぽい感じがね、なんか結構ね、
気に入ってるんですけど、ね、あと美里さんもねいいなと思うんですけど ね、うん、ねでも最初の頃のねあのジョとかね歯のあたりの美里さんがね好きだったんですけどね、うん、はい、ということで、まあ、初めてねエヴァンゲリオンにちょっと触れてみて、こちらの、なんだろうねこれね、エヴァンゲリオンですよ、ウェアハウス、バンダイから出てるやつをね、開封してみたでした。それでは See you next movie!